電気屋さん、長男がで冷蔵庫を購入したのですが、設置を電気屋に頼めと。冷蔵庫、通りません。困った、どうしよう。では2階から入れましょう。お母さん、冷蔵庫、電気屋さんに頼みなさい。高所作業車で冷蔵庫を2階のベランダから搬入。無事設置できました。こんな展開。注文の多い町の電気屋さん。